手上げてね、スローダウンちゃんとドライバーさんに伝わって気持ち返してくれましたよ。サンキューハザードね、気持ちいいっすね。ほんとこういう瞬間、みんなで安全運転に行けばね、事故起きないのになと思いますよ。こうした前のドライバーさんのように優しい気持ちで譲り合っていってほしいです。気をつけて、歩行者気をつけます。横断する可能性あるんで。あ、やっぱりね、こういう風に横断歩道付近の歩行者はもう渡るものと思っていつでも止まれる速度ね、私今停止線しっかり手前で止まれる速度で運転してきましたけど、歩行者を常に優先ね、どんな時でも歩行者を優先する、当たり前の運転ですからね、これ。まあ、できてない方がね、正直大半と言ってもいい気がしますよ。横断歩道、信号ない横断歩道に人がいても止まらないっていうのが7割8割って聞きますからね、気をつけてください。はい、横断歩道上に車止まってるんで停止します。子供がいるかもからもね、こういう確認ねしてください。おお、怖い怖いよ、あんな抜き方しないで、怖いよ怖いよ、速度全然速いっすよ。はい、安全運転で私追いついちゃいます。ね、意味ないですよ、お伝えしたいですよ、本当に。どんな子なのかな、普通のおじさんですね。ここ名駅南2っていう交差点です。名古屋のほぼど真ん中、この交通量ですよ。そんな交差点で白色の車と駐車中の車の事故が起きたようですね。逃げちゃったな、これ白い車の方がね。すんごい事故の後、交差信号黄色、赤、赤、完全に信号無視ですけど、この大型、福井から本当にやめてくれ、頼むわ、マジでかよ、大型あんな運転横行しちゃってるの、これもう、これね、大型運転協会の審議会にかけていただきたいです。横行してると、今の人だけじゃなくて横行してるんですよね、ああいう運転が。大型の方止まれないんだったらそんな運転そもそもしないでくださいと。